こんにちは。包丁職人のパーカーくんです。今回は錆びた柳刃包丁をリメイクしていきます。全体が茶色い錆で覆われています。先端が少し欠けちゃってますね。外で放置されてる鉄ってこんな感じですよね。形はそれほど崩れていないので、極力このまま活かしてできる限り綺麗にしていきます。最初に大まかに表面の錆を耐水ペーパーの240番で取ります。機械で削り取った方が早いですが、錆びた粉が舞うのが嫌なのでここで取ります。この錆の汁は服につくと絶対に落ちないんですよね。表面はある程度取りました。裏面も同じように錆を取っていきます。割と綺麗に取れました。60番のベルトで形を整えていきます。先に先端の掛けを直します。削って詰めた分と刃のラインをきれいに形作っていきます。包丁の外周も錆だらけなので、錆を取りつつ形を整えます。形が整いました。60番のベルトで裏面の錆を取りつつ、裏のへこみを作り直して調整します。鋼がどのくらい残っているかわからないので、慎重に削っていきます。裏ができました。錆も取り切れました。60番のベルトで表面の形を作っていきます。霞包丁は地金と呼ばれる切れないただの鉄と鋼と呼ばれる切れる鉄の部分でできています。鋼を削ると火花が出ます。火花は出ますが、包丁自体の温度が急激に上がっているわけではありません。60番が終わって包丁の形になりました。次は120番で60番の傷を消します。霞包丁の切れない部分の地金は柔らかいので気をつけないとすぐに形が崩れちゃいます。240番で120番の傷を消します。熱がかかると高度が下がってしまうので、
高度が下がらないようにこまめに冷やしています。400番で240番の傷を消します。ここから磨きの作業になります。ここでやめて刃をつけても普通に使えるようになっています。600番で400番の傷を消します。400番が終わったあたりからだんだん光り出してきます。この後は800番、1000番と続くので、この辺で、ジャンプ !1000 番が終わりました。峰と顎を磨いていきます。包丁の背側の部分が峰です。峰は長時間指を乗せた時に痛くないように、慎重に角を丸めながら形が崩れないように磨いていきます。顎も指をかけた時に痛くないように細く切ったベルトで角を取りながら形を崩さず磨いていきます。ここから手で磨いていきます。耐水ペーパーの2000番を専用の当て木に巻いて磨いていきます。鋼でできた包丁は傷が消しやすいので2000番だけでいきます。ピンク色の液体は研磨補助剤です。修理も必ず1回鏡面にしています。鏡面にすることで見えなかったひびや鋼材のムラなどいろいろなことが目で見てわかるようになるので、チェックの意味で必ず一度鏡面にします。鏡面にしてしまえば仕上げをヘアラインなどにするのも簡単に綺麗に入ります。バフで鏡面にしていきます。数種類の研磨剤を使って鏡面にしています。当てない部分は余計な傷が入らないようにマスキングテープで保護しています。一旦鏡面が完成しました。ひびはなかったです。この後細かいラインを入れた仕上げにしていきます。絵を作っていきます。絵の上部に白い樹脂、主体となる部分に黒炭を使います。修理はシンプルに黒炭絵にします。
プライス板で白い樹脂の平面をざっくり出します。プライス板で包丁を刺す部分の穴を開けます。黒炭をカットします。黒炭が切れたらプライス板で包丁を刺す穴を開けます。材料が揃ったので接着しています。固まったので四角に成形します。四角になったので八角に形を整えます。八角になりました。240番で60番の傷を消します。
消し終わったので木材の収縮防止剤を塗りました。塗り終わったので乾燥中です。乾燥したので400番で磨いていきます。あとは同じ作業になるのでバフ終わりまで。ジャンプ。バフが終わりました。刃付けをしていきます。2000番の砥石から研いでいきます。虹色に見えるのは防水塗料です。砥石は面直し済みです。5000番の砥石でさらに刃を細かくしていきます。最後に8000番の砥石で刃を仕上げます。まずは面直しをしていきます。メロンパンみたいな模様を描いて、すべて消えたら平らになった証拠です。刃付けが終わりました。完成しました。全体の錆を落として一度鏡面にしてから細かいラインを入れた仕上げにしてみました。裏面の鋼の部分は鏡面に仕上げました。地金の部分は表と同じ細かいラインを入れた仕上げにしました。峰は錆を取ったら錆が深くてボツボツが残ってしまいました。錆は取り切りましたが、ボツボツまで取り切ってしまうと全体のシルエットが崩れて少し不格好になってしまいます。顎は鏡面のままです。絵はシンプルに黒炭絵をつけてみました。今回の黒炭は薄茶色いラインが少し入っていて渋くていいですね。
鋼は使ってしまうとすぐ錆びるので試し切りはしません。ごめんなさい。表面仕上げにして試し切りしている柳葉のリメイク動画も概要欄にリンクがありますので、よかったら見てくれると嬉しいです。最後まで見てくれてありがとうございました。よければチャンネル登録と高評価お願いします。